さんこんにちは。本日は小麦粉を使わずにグルテンフリーで作るチョコレートのカヌレをお伝えしていきます。まずは牛乳にグラニュー糖を入れて、だいたい60度から70度ぐらいまで温めていきます。牛乳が温まったら、そこに無塩バターとチョコレートを加えてよく混ぜていきます。この時にしっかりと混ぜてバターとチョコレートを溶かしておきましょう。混ざったら40度ぐらいまで冷ましていきたいと思います。その間に他の材料の準備をしていきます。卵は全卵、そして卵黄を使うので割り分けておきましょう。残りの粉類も合わせておきます。後ほどブレンダーをかけるので、そこまで今の段階でダマは気にすることないんですが、一応丁寧に作るためにせめてココアパウダーだけはふるっておきましょう。そして米粉と合わせて用意をしておきます。そしたら40度ぐらいまで冷めた牛乳を粉類に加えていきたいと思います。何回かに分けて加えると混ざりやすいと思うので、ちょっと工夫しながら混ぜてみてください。牛乳と粉類が混ざったら、そこに用意しておいた卵を加えてさらに混ぜていきます。卵も混ざったらラム酒を加えてさらに混ぜ合わせていきます。ラム酒はやっぱチョコレートと相性がいいので、入れると風味も増してすごく美味しくなるので、僕はおすすめですね。個人的にお酒の香りとかラム酒の香りが苦手な方であったら、水分量も大事なので、その分牛乳を足してラム酒の分の水分を補ってください。材料が全て入ったらブレンダーをかけて、しっかりと生地全体を乳化させていきます。できた生地は1日以上冷蔵庫で寝かしておくといいと思います。それでは型の準備をしていきます。僕が使ってるのはこのテフロン加工されたカヌレ型なんですが、普通に綺麗に焼けるのでおすすめです。ポマード状のバターと離型剤を二重に塗って準備しておきましょう。それではいよいよ焼成です。生地を室温に戻し、改めてちょっと混ぜた後にこしておきます。生地中に空気が含まれるのは失敗の元になってしまうので、この時も混ぜると言っても、そこに沈殿してしまった米粉などをしっかり合わせるといった意味ですね。ブレンダーがある方は空気を入れないようにブレンダーをかけて再度乳化を行うといいと思います。用意ができたら190度に予熱をしたオーブンで1時間ほど焼いていきます。型から外した時に焼きが甘いようでしたら、型から外した状態でもいいので、さらに5分から10分ほど焼いて焼き色をつけていくといいと思います。カヌレ自体もちろんチョコを入れているのでチョコ味なんですけれども、上からもチョコをコーティングしてあげることでより美味しくできるので、僕はこのコーティングチョコをつけることをおすすめしてます。カヌレがしっかりと冷えたらチョコをつけていきます。この時にカヌレがまだ粗熱が残っていたりとか、ややあったかかったりすると、
このコーティングチョコをつけてもダラーっと流れてしまうので、なるべくつける前は冷蔵庫に入れてでも冷やしてからつけるといいと思います。コーティングチョコレートもしっかり固まったらこのカヌレの完成です。固めるにあたっては冷蔵庫に入れてももちろん大丈夫です。そしてこのチョコカヌレの美味しい食べ方、おすすめの食べ方は冷蔵庫で冷たくしてから食べることをおすすめします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。詳細は概要欄をご覧ください。ではまたね。バイバイ。